この事件は今月2日、甲府市の県道沿いの斜面で死後数日経った女性の遺体が見つかっています。県警は殺人死体遺棄事件として捜査を始め、おととい遺体の似顔絵を公開しています。そして昨日、この女性は千葉県君津市のアルバイト渡辺智美さん26歳と分かりました。渡辺さんと連絡が取れなくなった家族が今月3日の夜に千葉県君津警察署に行方不明者の届け出をしていて、捜査本部の調べで遺体の指紋と渡辺さんの指紋が一致しました。先月29日に仕事から帰宅した後、夜11時頃に山梨高原に行くと家族に言い残して家を出たということです。あとで、涼子さん。おはようございます。今日は21日の日です。子供の夜はいいですが、今日感じられそうなのは、1週間の午後の朝です。朝の小学生からご覧ください。今日は広く高気圧に覆われますが、東北の太平洋側では夜からの湿った空気の影響を受けるでしょう。また沖縄付近には梅雨前線がそして福島沿岸部では朝の東よりその後次第に南寄りの風に変わるでしょう。週間予報、まずは大阪から那覇です。明日は一旦雲が多くなりますが、連休最終日は晴れて夏日のところが多くなりそうです。続いて札幌から名古屋です。土曜日から日曜日は北日本を中心に天気が崩れ、午後荒れた天気となる恐れがあります。以上、福岡県の天気でした。この後は各地からお伝えします。船と港の大きなお祭り、カヌーの港フェスティバル。この子を会場に楽しいイベント満載の2日間、ビート乗りやクラシックギター、B2 グループも楽しめる。5月21、22日はカバドに集まれ。岩をも下寄せては返す波。一生懸命の心が